2000 years later. はい、どうも。前回の動画のプレイから半年以上経過しました。やっていなかったのには、一応理由はあって、このゲームずっと去年の冬ぐらいからアップデートを予告してたんだけど、全然アップデートが適用されなくて、最近かな ?3 月末になってようやくアップデートが適用されて、適用されたって言ってもそんな大した追加でもなくて、なんだっけな。オートモード増えましたよとか。あと、早めのアップデートで、最初から実装しておけよって話なんだけど、DLSS が実装されたり、あと視野角が元なしで変更できるようになったり、したんだけど、ちょっとそれでアップデートが適用されると結構ガラッと変わってしまう可能性もあったから、なかなか遊んでいなかったっていうのが理由です。まあ、ただ動画外であんまり本編と関係ないタスクをちまちまやってたりしてて、ちょっとまずその辺のところからさらっと紹介してしまうと、船増えました。このシールドブレイカーっていう超強力な船。ほとんどカスタムしてないんだけど、こういう船を買って、あとスキルもぼちぼち取ったりして、あとそうだ、一番重要なところが、このマイホーム。マイホームの、今までこのマイホームにひとまず手に入れたアイテムをどんどん格納させてたんだけど、大半のものがスカラカンになってます。まだちょっと武器とかあるんだけど。というのも、船の貨物室に保管しておけば、こういう作業台とか近づいた時に、インベントリーに格納されていますよ状態になって、こういう風に右側、アイテム所持中という表示になるんだけど、家のボックスに保存しておくと、ここにアイテムが表示されないと。だから、出かけ先とかでアイテム武器改造したりするのに非常に効率が悪かったんで、なので、資源全部船に移しました。当初こそはこういう家とかないと、資源とかどこに保管しておくのって思ったから、家、大金払って買ったのに。どうも船の貨物室に入れておくのが一番良さげらしい。この家いよいよ必要ないな。あとそうだ。今回の動画からいくつかモッドを導入してます。っていうか結構導入してます。で、追加したモッドのリストとかは別に隅から隅まで紹介する気はないので、概要欄とか見てください。一応グラフィックス系のモッドとかも入ってます。インターフェース周りで言うと、例えば画面の右下、今所持している武器の、装備している武器の弾が何なのか、表示してくれるモッドとかつけてます。これ地味にありがたい。この武器 7.5mm はそんな感じで。あと、プレイ中になんか、これモッドですっていうところがあったら、ちまちま紹介していきます。なんてところで、ストーリーとかマジで何言ってたか覚えてないんだが、コンステレーション関連のメインタスクをやっていた。で、そうだ、ちょっと今困ったことになってるのが、これ元で全惑星の名前映るようにしてあります。アルファケンタウリの、でかい町ロッチ。ロッチに、メインタスク受けるために、行ってみたら、これマジで身に覚えないんだけど、逆らえば立場が悪くなるだけよ。警備隊がね、UC 警備隊だ、逮捕する。特別命令を受けた、一緒に来るんだ。直ちに我々の船に搭乗する準備をしろ。そう、別に今懸賞金とかかかってるわけじゃないんだけど、こんなことを突然UC 警備隊に言われて、何のことかって聞いてみようもんなら、伝達事項だ。お前は今から UC ビジランスに連行される。詳細は到着後にわかるだろう。それ以外の情報を開示する権限はない。
はい、特定秘密保護されてます。お前とお前の船を最終目的地の UC ビジランスに護送する命令が下っている。この命令から逸脱した行動を取った場合、敵対行為とみなして武力を行使する。はい。ちょっとマジで身に覚えがないんだけど、選択肢ないから、まあ、ついていこう。賢明な判断ね。移動に備えて。アイテム没収されたりしないよな。あ、してるわ。間違いない。司令官には考えがある。出なきゃこの負け犬のためにこんな面倒なことをするか。なんで犯罪者を信用するのかが未だにわからないな。なんで犯罪者？リスクが高すぎるだろう。気にしてないで客を見張っておけ。すぐに戻る。え、ちょっと丸々アイテムが没収されてるんだが、囚人の準備ができました。まあくつろいでくれ。話すことがたくさんあるからな。あんた誰？私は君がこの面倒から抜け出せる唯一の道だ。今はそれだけ理解すればいい。とりあえず皇帝、全皇帝男で行こう。今回はダメだ。はあ。よし、君のことを教えてもらおうか。うん、君は大物のハンティングを経験したと書いてあるぞ。最高だ。ここでは必ずその能力を活用できる。ネクテラで採掘をやっていたようだね。今はコンステレーションの一員か。忙しくしているな。おや、これはこれは。一番下には私が君を狙うきっかけになった犯罪について書かれているぞ。犯罪？犯罪なんてしてないですけどね。そうするよ。その時が来たらな。問題が片付いたところで自己紹介させてくれ。私は本作戦の責任者で UC 防衛システムのキブエイ・カンデ司令官だ。我々のことはご存知かな？え？全然知らん。 UC 防衛システムは UC 海軍の一部門だ。海軍は全体を扱うが、我々の活動対象は限られている。紅の艦隊だ。そこで君が関わってくるわけだ。なんで？関係ないけど。ああ、そうだな。少なくとも今は。我々は長年紅の艦隊を追ってきた。連中の船をここに潰してきたが、組織の壊滅にはほど遠い。だが内通者を送り込めれば、奴らを完全に崩壊させる糸口をつかめるかもしれない。ああ、スパイしろと。私のためじゃない。君のためだ。担当直入に言おう。UC 防衛システムに協力するのだ。共に紅の艦隊を叩き潰してくれ。断るなら、部下に最寄りの留置場へぶち込むよう命令を下そう。罰金を数百クレジット高く設定することもできるぞ。ああ、はいかイエスで答えろとしか言ってないんだが。絶対得ないでしょ、協力しても。まず君がビジランスに到着するきっかけとなった件を我々は忘れよう。犯罪歴はなくなる。さらに君の成果次第ではあるが、作戦に生じるコストを負担するためいくらかのクレジットも払おう。もちろんこの提案を機に高額な罰金を受けて留置場に戻ることもできる。犯罪歴？スリしかやったことないけど。君には選択の自由がある。私が有利なのは確かだがね。それでどうする？しゃあね。金くれんなら乗った。賢い選択だ。今から部下に作戦本部まで案内させよう。くれぐれも面倒は起こすなよ。それから本館から脱出しようなどとは考えるな。ドッキング区域に通じる道は全て制限されている。ああ。
アイテム返して。よし、行くぞ。返してもらえたのかな。これどこ？え？あ、太陽系なのか。で、留置場へ行く代わりに任務に就くってば、司令官の新しい密告者になった。単独で海賊に潜入する。大した度胸だな。どうかしら。だがつい考えるよな。世間の噂を聞いてると特に。例えば、紅の艦隊は密告者を見つけると、そいつの体を船体に結びつけて、宇宙服からゆっくり空気が漏れるようにする話とか。これよりひどい死に方ってあるか？俺は知らない。まあ、心配することもないだろう。司令官が直々にお前を選んだって、きっと長いこと息を止めてられるんだろう。な？そんな潜入捜査なんて、回りくどいことしないで。中でドンパチすりゃいいんじゃねえの。あっちだった。よし、あ、こっちだった。エレベーターで本部まで行け。いかんで司令官が待ってるはずだ。司令官。こいつらいいもん持ってる。こんにちは。何？失礼する。何？スリができない。こんにちは。はあ。失礼。あら。ああ、そこにいたか。素晴らしい。我々の協力体制は確認できた。君の新しい住居を案内しよう。ここが UC ビジランスの作戦本部だ。紅の艦隊壊滅に尽力する防衛システムの中枢部だな。この後に及んで脱出の選択肢あるぞ。だから我々は秘密作戦を開始するのだ。紅の艦隊の中に目と耳が必要だ。連中の情報、証拠、弱点を提供できる内通者がな。問題は正面から尋ねて履歴書を渡すわけにいかないということだ。これ説得ってことは、仲間になることをあんまりこの人ら乗り気じゃないのか。正面からやる方が好みだ。そうだ。それでは死ぬだけだ。はあ。よく聞け。私の助言に命を救われるかもしれない。我々が掴んだ情報によると、連中と関係のあるシアー社ボーデンを通せば、紅の艦隊に入れる可能性があるらしい。彼女はシドニアの貿易管理局に勤務している。君の船に乗せたオーロラ入りのコンテナを使えば、彼女の注意を引けるだろう。はあ、薬物大好きなの？そうだといいな。シアー社は簡単に騙せない。紅の艦隊へ潜り込めたら、作戦は証拠集めに移行する。ここからは私の副官、ジリアントフト大尉の出番だ。必要事項は彼女に説明してもらう。オッケー。やる気なんだな。いいかね。本作戦は君が紅の艦隊に潜入し、奴らを壊滅まで追い込む決定的な証拠を集められるかどうかにかかっている。もちろんだ。いいか。任務を始める前に、はっきりさせておきたいことがある。UC 防衛システムの潜入諜報員として、君には我々と同じ行動規範と倫理規定に従ってもらう。めんどくせえ。それを聞きたかった。さて、そろそろトフト隊員に引き継ごう。よし、もう行きたまえ。行っていいぞ。始めましょう。あまり時間がないからしっかり聞いて。潜入中は作戦成功のためにできる限り多くの証拠を集めなさい。怪しい記録や有罪を示すような記録を見つけたら報告して。わかった？盗むのは別にいいんだけど、どんな手段でもいいんすか？
盗めばいいんだよね。どう解釈しようと構わない。でもその証拠がいかんで司令官の作戦の成否を決める。探すのはスレート、ダウンロードデータ、手書きのメモ、いや連中を映像に入れられるならどんな証拠でも歓迎する。必ず見つけ出そう。友人整形のためにもそう願うわ。あなたがベクテラで体験した小競り合いなんて、海賊が普段もたらしている被害に比べたら何でもない。私と同じ経験をしていればあなたにここまでプレッシャーをかける理由も分かってもらえるでしょう。はい、そうしてちょうだい。ああ、行く前にもう一つ言っておくわ。証拠を持ってくるたびにあなたにクレジットを支払うことを、イエーイ、いかんで司令官が許可した。やる気を出してもらうためよ。いかんで司令官の発案でね。さて、オーロラ入りのコンテナをあなたの船の貨物室に積んでおいた。船の出発許可は出ている。情報は以上よ。オッケー。また何かあったら言って。これね、ビジランスのジリアントフト隊に紅の艦隊が関わっている違法行為の証拠を探してこいと言われた。貿易管理局の人に連絡して紅の艦隊が加入に同意してくれるよう。ボーデンって人にオーロラの箱を渡して内通してもらうと。で、これが今の私の船なんだけど、世間話でもしに来たのか。まあ、ヘラーとかリッとかもみんな乗ってて、基本的にこの人ら同行させる予定はないんだけど。船の管理だけしておいてもらえればそれでいい。やっぱここ太陽系なんだから近くだよな、目的地。これで星々の間を、そう、シドニアだから、これロボットに気をつけて。ああそうだ、重力が少ないんだった。売り買いがしたいなら奥隊と話して。売るために来た。どこかで聞いたようなセリフね。ねえ、そんな風に見ないで。オーロラの荷を売り払いたいと思っている。ちょっとそれは無理ね。は、こんなに厄介なものはさばけない。そう、ご期待に応えられず申し訳ないわね。石を投げたら当たる距離に UC 警備隊がいるうちはあんなものを取り扱ったりしないわ。もちろん仲介手数料を出すなら少しは妥協するかもね。あ、マインドコントロールするぞ貴様。まだ仕事を始めたばかりのようね。今のは特別に見逃してあげる。この家業ではお金を払わないと何も始まらない。はしごを登りたいなら全ての段にクレジットを置かなきゃいけないこともある。はあ、吹っ飛ばしていいすか。へえ、いいわ。おいでも撃ったら宇宙港へ戻る前に貿易管理局が賞金稼ぎを雇うでしょうね。ねえ、私も新人じゃない。脅しなんて意味ないわ。おい、これ金払うか払わないかの選択肢しかないのか。そう、じゃあもう話すこともないわね。大したもん持ってねえ。ああ、しゃあねえな。仲介手数料を持ってきたの？はい。あら、不思議ね。紅の艦隊に知り合いがいる。ハドラー・ケンプという男よ。アドラーならブロークンスピアって店で自分の脳細胞を破壊してるわ。まあ、その取引できてよかった。なんだ、
この人と一緒に潜入するんじゃなくて、この人が商品の仲介役として紅の艦隊の内部に案内してくれると。いや、もう一杯注ぐつもりがないなら回れ右をして帰りな。サンプル、もう少し大きな声で言ってくれないか。シドニア中の UC 警備隊に聞こえるように。わかった、わかったよ。ああ、俺たちなら力になれる。コンテナに丸ごとあるなら急いでさばいた方がいい。だがその前に俺たちの頼みを聞いてもらうぞ。またそれか。無駄話なしに本題か。よく聞けよ。同じ話は繰り返さないからな。お前には借金をたっぷり抱えた採掘者の相手をしてもらう。多分逆台に使ったんだろうな。わからなくはない。はい。よし。奴の名前はカール・フィールディ。心配するな。見逃すはずはない。借金取り立てしてこいと。大体こういう感じだよな。どのタスクやるのにも。仲介人がいたとして、その仲介人の。あ？依頼を聞くっていう。みすぼらしいやつを探せばいいんだろう。シドニア来るのも久々すぎて、どこが右か左かももうわからないんだが。汚い。俺に用でもあるのか。クレジットよこせ。アドラーケンプ？あ、それは誰だ？駆け引き？あんた、俺のことを誰かと勘違いしてるんだろ。なあ、疲れてるんだ。今日も長く働いた。何？知り合えてよかった。葬儀はきっと素晴らしいものになるだろう。おいおい、落ち着きなって。あんたが言ってる男のこと考えてみるからさ。アドラーだっけ？ああ、そうか。あのアドラーか。来週になればダイモスが配当を払ってくれるって言ってやるんだけどな。ああ、今すぐ払ってね。おいおい、冗談きついぞ。なあ、今は全く余裕がないんだ。ああ、説得？ちょ、肩代わりとかあるし。説得。駆け引き？あれ、マインドコントロールない。休日のないシフトに変えてもらえるかな。俺が貯金を切り崩すと思うか。おお、貯金あんのかよ。オッケー。アドラーには借金から逃げようとしてすまなかったと伝えてくれ。持ってんじゃねえかお前。ちょっとここは人が多すぎるな。あれ、てか待って、マインドコントロールの仕様ってもしかして変わったのかな。竜神で頑張って手に、いや頑張ったか、頑張って手に入れた能力だったんだけど、この辺の NPC レベル高いのかな。まさかな。まあいいや。何か持ってきたか。マネージャー。ほう、思った通りだ。伝言はしっかり届けたんだろうな。はい。よし、いいぞ。もしこういう仕事が好きならもっとあるぞ。お前は一緒にやっていけそうか。俺の協力者。協力者って誰？そんなこともわからないようならこの商売に向いてないのかもな。そう来なくっちゃな。いいだろう。先にネイバモーラへ連絡しておく。ボス副官もだ。エウロパへ向かえ。ああ、それからオーロラはこっちでさばいておいた。え？ああ、あれだけの大金は
一度に使うなよ。おお、9300。アストライア。エーロパへ向かい、ネイバモーラと会おう。これはあくまで紅の艦隊内部に侵入するための手続きだからな。